プチプチひなこ、略してプチひな、プチひな。ところで今回寿司の脱出、寿司の脱出、寿司神様の祭る寿島から脱出していきたいと思います。はい、寿ってなんか動物の森じゃなかったっけ。村長さんだね。村長さん寿っていう名前だったよね、確かね。これなんこれ、え、ベニーロの扉の前では皆の足並みを揃えよ。シンクな、あ、シンクか。これどういうこと、はい、あ、おお、置いと、あと何これ、あ、お、あ、お、お、早く来いよお前、遊んでねえで。え、これ何これ、このレバー。4種類の木材にレバーがついてるって感じで、その木材はそこにあるで。ってことはガタンって落としてよ。全部下げてみる一旦。はいはいはい、あ、開いた。なるほど、そういうことね。オッケー、迷路だったってことかな。これでもまだあれでしょ、脱出始まってないんでしょこれ。え、そうなの。始まってるっぽい、なんか祠みたいのがあるねこれ。三角の祠、三角だから三角の祠だ。めっちゃそのまんまだね。え、上行けそうだよ。上行ってみるか。お、寿司島の寿司神様、ことぶき、ことぶき島。え、ちゃう、でも寿司島の寿司神様って書いてあるって今。寿司って書いてなかったでしょ、寿司の部分なかったでしょ。あー、書いてなかった。バカたれお前は。こっから始まったってことか。で、あの三角の祠は何に使うんだろう。覚えとこ、忘れちゃいそうだし。あ、え、これ、あー、寿司ミッキー、卵寿司。ほんとだ。待って、これさ、もしかして寿司レールだ。ダメだよお前、舐めるなよお前。やめないし、そもそも私回転寿司じゃなくて回らない寿司しか行かないから。急に人のこと見下して。回らない寿司以外行かないから安心して。俺も安心して、俺自分が回るから。どういうことだよ本当に。自分が回りながら寿司食うから。座って食えよお前。これ何これ、あ、これなんか灯籠、灯籠、なんかランプがついてないみたい。いや、他にもなんか入れそうなとこあるから行こうよ。オッケー、これが一番気になる。これ足並み揃えたら開くんじゃないこれ。シンクの扉の前ではって書いてたから、これシンクじゃないから無理だよ。でもここシンクっぽくない、なんかほら料理できそうだし。違う違う違う、あー、カタカナにしちゃった。もういいや。左回りしてこう、左回り。これ右回りだよ今。あ、じゃあ右回りしてこう。ここは何、どうせ四角の祠があるだろう。あ、なんかボタンがある、押してみる。はい、お、何、何何何何何、なんかチンチンになってる。チッチッチッって上は？押してる間何かしなきゃいけないってこと？上閉まってるね。とりあえずマリオのスターみたいな感じなんだろうね。でも制限時間、Pスイッチか。制限時間内に何かしなきゃいけないみたいな今のところは。Pスイッチね、はいはいはい。ここは？何それ、行ってみよう。おお、あ、なんかすごい三角の祠パート2だ。でも開いてないから何も収めらんない、ここ。でも何か奥にあるよこれ。ほんとだ、よし。あれね、さっきのさ、ボタンがさ、ちょっと待って、そこにいて。うん、さっきのボタン青色じゃなかったっけ。ちょっと見てくるね。見てきて。お、ほら青色だ。あ、でも違う、これラピスラズリだ。これコンクリートだねこれ。じゃあ違うわ、これ全く関係ないみたい。これでも外の灯籠のやつがさ、おお、ね、オレンジ踏んでみて。オッケー、はい、踏んだ踏んだ。お、光んないや、何も起こんない、何も関係ないのかもよまだ。なんか入れないといけないのかも、灯籠の中に入れてスイッチ押すっぽいね。うん、待って、サーモンがある。サーモン、どこ、あれイクラ、サーモンじゃない、イクラは軍艦巻きになるでしょさすがに。これ何これ、はい、あ、灯籠の火のやつだ。入れてこうよ、もう早速入れてっちゃうこれ。うん、入れよ。オッケー、入れながら回ろう。はい、あ、銃ってなった。あ、やっぱ光んないんだね。踏んできていい。いいよ。そこ何色、グレー、グレー。これなんか起こるだろ、グレー踏んでみるね。お願い、ほい。何も起こんない。起こんない、じゃあダメだ。俺は怒ってる。なんでだよ。お前は怒るな。まあ一旦とりあえず入れてくか。入れながら回ろう。今度ここ入れよ。よし、じゃあここも入れます。はい。あ、俺光ってるよ。あれ、なんでこいつ光んないの。もう銃ってなっちゃう。おー、光ったり光んなかったりするのかな。まあ一旦置いとくか。じゃあその方から降りてく。オッケー。なんかこうシャーってこう落下できないのかな。いや、うざいよね、ぐるぐるすんの。あれ、こうなんかあれだ、オレンジの。あ、これ開くんじゃないこれ。あ、置いた。はい。うわー、なに、これ飛べってこと。はい。え、なんで潜んのお前。なんか隠されてる気がして。でもなんもなさそうだな。これ青いなんかね、こうレバーある。はい。おおおお、
ごい水かさ減ってった。おお、え、え、何？ゼルダの伝説みたい。ゼルダこんな感じなんだ。まあ、でもいけないね。おり？多分これを利用してって奥に進むってことじゃない？減る意味があるってことだよね、なんか。俺この手のゲームはゼルダの伝説やったから任せて。わかんない。わかった。何？こうしてこのタイミングで行くんだよきっと。あー、なるほどね。あ、いけるいけるいける。もうふざけんな。よし、行くぞ。こうしてこうしてこう。オッケー、オッケー。これでこのボタン押してみるか。はい。あ、ガラス割れた。あ、え、あっちのオレンジのもういけるようになったんじゃない、これで。行ってみよう。割と早い段階の進歩だ。ちょっと天才だったかもしれない。開いたかな、見に行こう。あ、いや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 、助け助けて助けて助けて。何してんだよお前、本当にもう。死ぬかと思った。あ、開いてる。オッケー。これでこの祠は、あ、三角のかけらだって。これを集めて三角にするんじゃない。じゃああと1個だ。え、2個持ってんの今。いや、ほらこれ三角形の半分だから、ほら。ああ、そういうことか。あっちにも祠あったっけ。あったよ。ああ、じゃああのガラスもなんか謎解いてやらなきゃいけないんだね。とりあえずこれ、はい。あ、また10って言った。これも消えちゃう。あ、もう全部ダメだ。もうとりあえず真ん中置いとこう。うん、こっちも入れてみよう。はい、まあ、10だ。あれ、順番。ああ、そういうこと。まあいいや、入れてこ、どんどん。こっちいけないね、でも。あれ、ほんとだ。じゃあ次やることはもうこれじゃない？もうこれどんどん入れてくっていうことだろうね。いや、でもまだほら、あの半分しか来てないから、もう半分回ろう。オッケー、もう半ね。もう半じゃない、もう半分。あ、ここ入れてないよ。あ、ほんと？ここ入れたっけ。ここ入れてないじゃん。どこ？こっちこっち。オッケー。あ、お、ついた。これ順番か？本当に順番ではないじゃない。いや、ワンチャンあるんじゃない。一旦ボコスカ入れてみてみるか。水色もついた。わかんない。ついてるよ。ついてる。じゃあ水色、お前入れたんだろ今。で、次ピンク。ピンク順番なのかな。あれ、こっちでも水色ある。さっきと違う色だ。これつかない。こっちは、これついた。お、黄色。順番だったら、でももうこいつはつかない気がするけどね。で、入れっぱにしてんの、後で入れ直したら、もしかしたら。あ、オッケーオッケーオッケー。ダメだった。降りる？こっち一旦降りよう、そこ。うん。あ、またオレンジだ。まただ。あれ、奥に何かまたあるぞ。何これ。あー、色が変わる。こんな色見たっけ。いや、わかんない、見てない。何色だ。 1,2,3,4,5,6,7,7色。これ灯台のあの色じゃなくて。灯台の色じゃない、出てくる色は。じゃあこれがなんか真ん中にあると覚えとこう。まあ一旦覚えとくか。うん、難しい。探索するか。探索した。もう終わった。あれあれ、行き止まりだ。じゃあさ、灯籠がさ、もう一回さ、今光ってないところ全部さ回収してさ、入れ直してこうよ。それ、とりあえずそれやってみるか。うん。返すね、これ。はい、オッケー。入れてこう。で、まずここだけ。違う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 。お前にかかってるぞ。違うって。あれ、じゃあどういうこと。押しながらとかかな。ねえねえ、ん、オレンジ水色ピンク黄色青、あ、グレーか、グレーオレンジ水色ピンク黄色青踏んでみていい。はい、いよ。グレーオレンジ水色ピンク黄色青。はい、何も起きない。これさ、逆、これいっぺんに踏んでみる。これいっぺんに踏めないよ。アイテムがある。アイテム何持ってる。あの灯籠。あ、これでグレー、オレンジ、グレー。あ、こっちのグレー、こっちのグレー、こっちじゃない、こっち、こっち、あと水色、こっち。はい、とピンク
ピンク、黄色、黄色、青。何にも起こんないな。ついてない方やってみようよ。その空色、はい、で薄いグレー、はい、でそれ紫以上。何も起こんないか。何も起こんない。あ、プッチ、グレー薄い方だ。あ、薄い方か。濃い方じゃない。オッケー。赤ついてたっけ。赤はついてなかったはず。黄色と、一旦じゃあこのついてるやつをやってみる。うん。で、薄いグレーの方だね、こっちで。あと、オレンジと、その、なんか緑っぽい水色と青。と青。おおおお、なんか出てきた。正解だ。ついてる方で合ってたんだ。オッケーオッケー。よーし。はい。あ、チーズ。これなんか異様な形してから俺このまま持っていきたい。怖い。オッケーオッケー。オッケー。え、これ何？うわ、マップだ。本当にただのマップだ。ほお、何に関係あるんだ。全部同じっぽいぞ。いる？マップ。いいのもらっちゃって。はい。あ、でもこれであれがわかる、羊毛のやつが。あ、本当だ。やろう。羊毛のやつ、これ真ん中にこう黒い四角があって、寿司のネタの色ってことか。いやー、そうだと思ってたんだよね、実は。じゃあそうやって言ってよ、最初から。後出しはずるいって。さすがに。あれ、ここじゃないっけ。ここじゃない。あ、ここだ。よし。で、どっちが前、これ。あー、前はどこだ。ここは黄色。これ何色、これ。うん、それどこ向きで見てる。普通にもう正面こう。え、これ四角の方向に合わせるから、前だと、ここが前じゃない、だとしたら。あ、そういうことね。ここ黄色にしてみる。卵。オッケー。これ何色。濃い緑っぽいよね。ここが赤。わからん、色が。これ茶色っぽい。茶色。これも茶色。これも茶色。もう全部茶色。何も起きない。正面が違うのかな。そもそも茶色じゃないのかな。これ見てみる。あ、そうだね。赤黒。黄色の隣が。黄色の隣なんか赤黒になってる。じゃあ赤にしてみるね。でこっちは、うん、まあ、黒になんか米が乗ってる。白？わかんない。黒白？黒。黒ない。何？じゃあ白にしてみる。はい。あっちはわからん。見えない。見えない。ん、稲子ちゃん。なに？さっきクリアしたあの地図のやつ、あれだ、祠入れるわ。取ってなかった、これ。これ取っちゃっていい、これ。うん、いいよ。オッケー、三角の方向の三角のかけらゲッター。じゃあプッチ。あ、さっき赤って言ったやつって赤の軍艦巻きでしょ。うん。米がみたいに言ってたじゃん。うん。これ茶色だよ。あ、それ茶色なの。多分かんぴょう巻きかなんかだよ。茶色が間に挟まってる。どれ見て言ったの。どう見ても茶色だよ。で、向こう側にある見えないって言ってたやつだけど、うん、多分黄色っぽいんだよな。一旦じゃあ黄色でやってみる。うん。ただまあ問題は正面がどこだかって話。だからこれが赤で、これが茶色で、いった。茶色で、これが黄色。で、黄色じゃないとしたら。おお、できた。あれ、なんかできた。白だった。やったー、やったー。え、で、これでここの祠が開いてる。ナイス、天才。天才。やー、あ、何も入ってない。何も入ってないんだけど、これ入れてみる。これかけら、お、あ、これ入れればいいんじゃない。抜くんじゃないよ。俺抜いちゃったよ、いっぱい。入れるんだよ多分。だって入れたらモヤモヤ出てるじゃん。入れ替えてくってことかな。これ一番最初のとこにもこれ入れてみる。これ、うん、はい。こんなガチャンって落としちゃう。なんか入れるとなんか動くんだな、多分ギミックが。で、多分時と場合に応じてそう入れてくんじゃね。あー、ほら、そうだ。オッケー、開いたぞ。開いた。ということでね、次回またこのお城の中入るようになったらね、お城の中入って入れてもらいます。ご視聴ありがとうございました。また次回よろしくお願いします。またよろしく、バイバーイ。バイバーイ。